あんまブッシュに行きたくないな。絶対入れない、あそこは。近い近い、もうブッシュから抜けてきてる。丸太が立ってるところですよね。隠れてるの俺見た。うん。おお、いた。やべえ、撃たれる。亀山さん、あいつやってくださいよ。あの辺のやつ。いや、いいよ、待ち構えてれば。来てる、結構来てるよな。4人はいると思うな。うわ来た。やべえ、横撃たれるな。逃げるよ、当たり前じゃん。あ、すみません、味方と話してました結構ボロボロ来てんですよね、3、4人。気になっても適当に打ってるんで、あんま気にしないでください。あれいるな。隠れた。後ろこっちに来る気満々だな。あ、ヒット。当たった。